愛知県によりますと、12月補正予算案は総額およそ102億円で、このうち新型コロナの感染拡大防止の予算として、医療体制の確保におよそ32億2700万円が盛り込まれています。また、物価高騰対策として、県内のおよそ2500の繊維事業者に対し、燃料価格の上昇分を支援するため、およそ10億5700万円が計上されています。補正予算案のほかに11月27日を愛知県民の日とする条例案も提出されました。条例案では11月21日から27日を愛知ウィークとして、知事が定める公共施設の使用料などを全部または一部を免除できるようにするということです。